菊池勝人と佐々木千秋の言霊アラカルト。皆さん毎日寒い日が続いていますけども、いかがお過ごしでしょうね。菊池勝人です。はい、もう少しでですね春を迎えますね。一緒にも頑張りましょう ね、うん、佐々木千秋です。菊池さん、はい、あの街はもうバレンタイン ね盛り上がっておりますが、はい、ベテランご夫妻の菊池さんにお伺いしたいと思います。あ、はい、あの菊池さんご夫妻はバレンタインにチョコもらったりで、3月14日にホワイトデーに奥様にお返ししたりなさるんですか？うん、もうずっと結婚してからもだいたいこの日はチョコレートか、まあそうだね、チョコレートに準ずるものを用意しておいてくれて、女房が買ってくれるし、はい、1ヶ月後前後、これはもうきっちりやるわけじゃないけども、その時のホワイトデーのお返しで食事一緒に行ってみたり、僕は何か買うってことはほとんどないですけども、一緒に食事でも行こうかってことはありますね。毎年だいたいそんな感じです。素敵ですね。いやいやいや、ねえ、すごく嬉しいですよ。こう毎年ってね、なかなかこう続けるというのはお互いに難しいことだと思いますね。まあ恋人同士じゃないからさ、はい、きっちりやるわけじゃないけども、大体それ前後でやる。あ、やられるんですね。はい、いやもう理想の夫婦でございますよ。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、皆様もね素敵なバレンタインをお過ごしいただければと、ね、はい、思っております。それではそろそろですね、オープニングトークに戻りまして、この言霊アラカルトはフジテレビほんまでっか TV にゲストコメンテーターとしてご出演されましたほか、注目の筆跡心理コンサルタントの菊池勝人さんと映画やドラマに出演させていただいております、セリフを話す職業の私、女優佐々木千秋が言葉の大切さや魅力、文字を書くことから見えてくるものなどを言霊として皆さんにお伝えしていく番組です。それでは最初のコーナーは言葉の魔法のコーナー。このコーナーは普段何気なく使っている言葉の意味や使い方について、改めての魅力やその影響についてのワンポイントアドバイスを菊池さんの独自の観点で解説していくコーナーです。一つの言葉の使い方で意味や相手への印象、そして自分も含めたその言葉の持つ力、魔法が脳のプログラミングも変えてしまう可能性があるということなんですが、そうですね、はい、今回はどういったことでしょう。そうね、前回の話ちょっと復習じゃないんだけども、はい、そのまさに言葉のこれ捉え方の話をしたんだけどさ、どうして今の仕事を選んだんですかって言われた時に、はい、捉え方が2つあるよねって話をしたと思うんですよ前回。はい、そうですね。でこれは普段使ってる人はどっちかでしか使ってないので、はい、何2つあるのって思うと思います。思うよね、意味が、ね、意味がで1つは、はい、なぜっていうふうに聞かれたと思う人、はい、もう1つはその経緯を聞かれたと思う人、したがってなぜって聞かれた人はいや興味あったからですよって答えるわけだ。で経緯を聞かれた人は、はい、いや実は親の親戚にこういう関係があって、はい、その紹介があって行ったんですよと言ってプロセスや経緯を話したくなる人、うん、いわゆる How to を聞かれてると思ってる人と、はい、最初に言った Why を聞かれてると思ってる人、まあ、それぞれ取り方によって違いますよってことなんだよね。そうですよね。そのことによってその人のいろんな個性がいろいろ分かりますよっていうことを前回お話をしたんですが、はい、今日はねもうちょっと突っ込んだ話になるんだけど、はい、あのさ、はい、所得の格差ってあるじゃない。はい。でさ、同じ高校大学出てさ、社会人になってさ、はい、なんでこの所得格差あるんだっていうのを感じることもあると思うんですよ。ね。でこれどうしてってことやっぱり分かんなくて調べたところがあったんですよ。あ、そうなんですか。まあ、詳しい話はあれですけども、要はね、その要因として一つ大事なことは、はい、子供の時の母親からの叱られ方。叱られ方。もっと言えば母親が何て言って叱ってますかっていうことで、はい、子供の深いところに入ってくるものが変わってきてしまいますよってことなんですよ。だからすごく怖いんです。あ、そうなんですね。その話をね今日ちょっとねしようと思ってさ、例えばね、はい、ねえゲーム買ってよって子供が言うじゃない、はいはいはい、その時にさ例えば A の親はさあのさ同じようなゲーム持ってんじゃないもうダメよって言っちゃう親、うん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 、で B という親はさ、はい、どうしてそのゲーム欲しいの？その理由教えてっていう親。はい。これどっちも同じようなもんだろうって思ってる人もいると思うんだけども。はい、そうですね。最初の A の親って、はい、もう持ってるじゃないって言ってそれ以上考えさせない相手にも。うーん。もっと言うと子供はそれに対して例えばだってみんな持ってるもんだから買ってよっ
っていう風になるわけですよ。あ、なるほど、ね、ところが B の親の言葉、はい、どうしてそのゲーム欲しいの、その理由教えてって言われたら、ええ、みんなが持ってるもんっていう答えはちょっと不適格なんだよね。理由だから。あ、なるほど。内側にある理由を聞かれてるわけですよ。その理由を教えてですからね。だから友達みんな持ってるもんっていうのは、はい、ちょっと硬い言葉で言うと、外的な基準なんですよ。うん、友達みんなが持ってるもん、みんな持ってるよ。うん、いやそうじゃなくて、あなたはどうなのっていうことになるわけだよ、はい、みんなが持ってれば何でも欲しいのってことなんだよ、うん、じゃそうじゃないとしたらなんで今回なんでこれが欲しいの、はい、こういう会話ができる母親のもとで子供が育つと、自分の中でなぜこれが欲しいのかなってことを、さっき外的な基準って言ったけども、はい、内的な基準、内側の基準、うん、これで考える癖がついてくるんですよ、その子供に。はあ、面白いですね。なんでもない会話なんだよ、はい、だけどね、その理由を教えてって言われた時に子供は えと思って、はい、みんなが持ってるもんって言ったら買ってもらえないってことが分かってる場合は、自分の中で考えるじゃない。そうですね、理由を考えます ね確かに。その時に、はい、自分の中で考えた価値観がどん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 醸成されてきやすくなりますねってことなんだよ、はい、でこれはね、ある有名な方、はい、後で種明かしますけども、プログラミングの勉強したいからパソコン買ってよって言った人がいたんだよ。あ、実際に、うん、そしたら、はい、その時に、はい、どうしてパソコン欲しいんだって言ったら、みんなが持ってるもんって言ったら買わなかったんです、この親は、はい、ところが何て言ったかというと、はい、本当にプログラミング自分で作ってみたいんだよ、勉強したいんだよって言ったんだよ。そのことによって分かったと言って、当時 Mac の最高機種を買い与えたと言われてるんです。へえ、すごい。でこの人誰の話かってことなんだよ。気になりますよ。気になるでしょ。はいFacebook を作ったマーク・ザッカーバーグのお父さんの育て方だと、これが、要はみんなが持ってるから買ってよはダメだよと、何やるんでもそう、何やるんでもそれでは買わなかった、はい、でも自分の内側にこれやるからこれ買ってって言われた場合は最高のものを与えたと言われてるんです、これはね、はい、何が始まるかというと、はい、自分で決めたものが現実化するわけですよ。でこれは自分が内部に持ってるもの、これが勉強したからこれを買ってもらう、はい、他の人はどうでもいい、関係ないよ、うん、こういう考え方がどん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 できていったから、はい、彼は Facebook って当時なかったわけじゃない。そうですよね。だからあれをさ、誰かに相談したらさ、はい、もうやめとけよって人もたくさんいたはずなんだよ。うん、そんなこと一切せずに、いやこれいいと思うんで作るんだよって言って、彼は大学時代に作ったんだろ、はい、学園内の中で使えるやつをさ、これがどんどんどん広がって世の中に普及したわけだけども、はい、元々の発想は外部の意見を聞いていたら多分できなかったはずなんですよ。みんなの意見を聞いたらできない。だってないものはさ、そうですね、みんなに聞いたってさ、大体反対されるよね。そうですね、いや無理じゃないとかね、そうでしょ、いろんな答えがあると思いますけど、そうでしょ、はい、それを彼は自分の中で決めてやろうと、はい、うん、でこういった動きをしやすい子供になるよってことなんですよ。さっき言ったような質問っていうのはさ、可能性的には高いということですよね。そうです。はあ、すごい。そういった意味で高所得者になる、その道を歩む一つの原点は、はい、母親の何でもない、まあ父親もそうだけどさ、うん、何でもない言葉によって子供ってそれがどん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 刷り込まれていって、はい、醸成されていくよってことなんだよね。いやすごいな。だから日本でもいると思うんだけども、私はこれやる人なんですよ、うん、何かとか言う人いるじゃない、はい、一見すんげえ生意気に見えるんだけど、はい、でもこの人って完璧な内的な基準でしょ、はい、そうですね、うん、何言ってんの、うん、あなたどこまで分かって言ってんですか、私これでいいんですよっていう人いるでしょ、はい、生意気に見えるかもしれないけども内的基準はとても強い人ですね。うーん、こういう人が結構世の中を引っ張っているんですよ。なるほどね。どうしてもね、こう周りの意見を取り入れようとするとなかなか難しいこともあったりするじゃないですか、世の中的にね。だけどやっぱりこう自分が決めたルールをしっかり持って突き進んでいくっていうのは、うん、やっぱりリスクもあるけど、ね、成功もでかいよと。そうですよね。だから反対に外部の基準、外的基準でやってる人は、はい、リスクは少ないんだけども、大きな成功もやっぱり少ないんだよね。あ、だからまあそれはそんなにご褒美もあるんですよ、リスクがなくて済むよってことは。みんながいいと思ったことをやれば敵は作んないでしょ、そうですね、みんなでね楽しくやるっていうのも一つですからね、うん、だからここで大事なことは、はい、どっちを選ぶのってことは自分が決めるってことなんですよ。おその通りでございますね。そうでしょ、自分が決めることですもんね。それがその人の生き方に直結する発想になるわけだよ、うん、はあ、なるほど。だから内的基準の素晴らしさを教えないで、はい、外的基準ばっかり教えちゃうと、はい、
みんながどう思ってるかお前考える人間になれってばっかり教えてるとそういう人になっちゃうんだよ。うん、でも内定基準はこうだよねってことも分かってて、はい、あとはその人の個性もあるじゃない。そうですね、どっちを選ぶかは本人の自由でしょ。うん、確かに、ね、確かに教えないで選ばせるのはやっぱりそれは違うだろうと。そうですね、いうのがまあ私のまあ持論なんですけど。なるほど。まあ小さな頃のねこの気づき、これ結構ね大事なんですよね。刷り込まれてしまうからね。うん、まあそんなことがねちょっとこう言葉で、はい、わかるよねってことをちょっとまたお伝えしたかったんですよ。 ありがとうございます。すごい面白いなと思って聞かせていただきました。ありがとうございます。さあ菊池さんのですね説明もう一度聞き直したいという方はですね、この番組放送終了後約1週間程度で YouTube に再編集映像配信版としてアップされますので、改めてアルファベット大文字で言霊、カタカナでアラカルトで検索をしていただきましてご覧いただければと思っております。あの一般的によく使われる言葉とか表現から出てくるフレーズなので聞き逃さないように注意していただくとともに、何気なく使われている言葉の裏側にあるその人の意識を言葉から探り見極めていくことで相手とのより良いコミュニケーションに活用していけるのではないかと思います。そして今回菊池さんにお話しいただいた内容はあくまで参考にしていただくものであって決して断言するものではないことくれぐれもご注意ください。いかがだったでしょうか。何気ない言葉や言い方でもその人の心の奥底にある意識が隠れているのかもしれません。まさに言葉の魔法です。以上、言葉の魔法のコーナーでした。千秋のマンスリーソング。さてこのコーナーは私佐々木千秋のお気に入りの楽曲をかけさせていただくコーナーです。今回は牧原紀之さんの遠く遠くを選ばせていただきました。はい、まああのね、もう間もなく春がやってくるということで、まあ、新しい生活始められる方も多いんじゃないかなということで選ばせていただいたんですが、まあ、あのふるさとと、私もねふるさとから東京に出てきたわけなんですが、こう春の時期になりますとやはりこう地元のことをね、うん、ふるさとのみんなは何をしてるかななんて思ったりするわけなんですよ。なのでこの時期にねちょうどこうこれから旅立つ方もねいらっしゃるんじゃないかなということで、まあね、改めてご紹介を、ね、はい、させていただきました。はい、改めまして筆跡や言葉の使い方などに注目しておりますこの番組言霊アラカルト、担当は菊池克人と佐々木千秋です。続いてのコーナーは字は体を表すのコーナー。このコーナーは筆跡心理コンサルタントの菊池さんが文字の書き方によってその心理分析をする際の簡単なワンポイントアドバイスをしていただくコーナーです。菊池さんにはどういった方が書かれた字というのは伏せまして、まさに字だけを見ていただき、こんな字を書く人はこんな性格といった解説をお願いしております。それでは菊池さん、今回もですね次回ゲストにお招きする方に予告編というわけではないんですが、うん、どんな方がゲストに来ていただけるのかということを筆跡分析の立場であらかじめリスナーの方にもお伝えしておこうかなと思っております。はい、ちなみに今回その方に書いていただいた字は3文字で見学会、見る、学ぶ、会う、見学会ですね。では菊池さん、分析のポイントを交えながら解説をお願いいたします。はいはい、見学会ですね。まあこれ見てね、はい、すぐに思うのは、はい、なんで斜めに書くのと、はい、見学会ってそのね、そうですね、斜めに左上から右下にさ書くって普通ないよな、なかなか変わってるよな配置がで結構だから、はい、普通とは違う感覚をお持ちになってる方である可能性は高いね。ああ、斜めにね見学会、うん、だからもっと言うと普通であるって言われると、はい、まあ、怒るような人ですよ。そうじゃないだろうっていう感覚だね。お、自分は何か違うもの持ってるぞっていうことを、はい、結構深いところでお持ちになってる方だなって気がしますね。あ、うん、なるほど。それと見るっていう字と、はい、学っていう字の下の跳ねるところをしっかり跳ねてるんですよ。はい、ええー、ここって結構エネルギーがいるんですよ。これ跳ねなくても読めるでしょ、別に字として。はい、あえて跳ねてるということは、やっぱりこの人は字の最後の部分でしょ、跳ねるって、はい、これをしっかりやろうぜ、最後までやろうぜちゃんとっていう思いが結構強いよね。うーん、だからそれがいい方面でいけば、はい、才能とかっていうものを発揮するだろうし、そうじゃない方で変なことあるとなんかこうみんなから外れてっちゃうようなことをやるかもしれない。この字の配置から一緒に考えるとね、はい、
ただ一つね、あっと思ったのは、はい、見学の額っていう字の横線が、はい、結構長いんですよ、これ。この人。そうですね、結構長め。長いです。ですね。で、これはもう、もうすぐに分かる話なんだけども、はい、自分の高いスキルとか、まあ自分のじゃなくてもいいんだけど、はい、高いスキルとか、はい、いわゆる専門性の高さっていったものに対して、はい、非常に関心の高い人の各自なんですよ。分かりやすく言うと、職人さんの字って言われてるんですよ。はい、いわゆる職人さんはこういう字書きますよと、ビッと横を書くんだよね、はい、長く全体のバランスがいっても長いじゃない。そうですね、でこれを書くということは、はい、やっぱり自分の中に何かそういうのをお持ちになってるかもしれないし、あるいはこれ本人に聞いてみないと分かんないけども、はい、その世界で専門性の高い人、スキルを持ってる人のことを内心羨ましいなと思ってる可能性は高いです。あ、なるほど。ご自身が持ってる場合もあると思います。あ、人とちょっと違うところね。内心の場合もあるってことね。あります、もちろんあります。へー。要は自分にあるから羨ましいなと思うんですよ。あ、ないものは羨ましいと思いませんからね。あ、確かに、確かにその通りですね。ちょっともあるからいいなと思うんだよね。あ、うん、そんな話ですね。あとはね、全体的に右が上がってるんですよ、この字は。右肩上がりになってるの。そうですね。で、この右肩上がりの人って、はい、結構ね、古い考え方の人と一緒に育ってきた可能性があるんですよ、若い時に。あ、年配者とか、はい、あるいは結構保守的な人とか、したがってそういったものを自分の中にまあ染み付いてる部分があるので、うん、若い時にも結構年配者の方から好かれてきたりしてることがあるんだよね。お前わかるなみたいな感覚で、へ、うん、なんかわかるだろう、お前わかると思ってんだよみたいなところで、うん、言われる可能性があります。だから今までも引き上げられたり、他と違う待遇を受けたり、はい、年配者から、そういう経験をお持ちかもしれない。あ、確かにね、結構見方上がってるよね。全部の字がそれぞれ斜めには書いてあるんですが、右に上がってるよね。上がってるんですよね、うん。あとはその羽と共通してるんだけども、はい、最後の貝という字の一番最後がわっと長いんですよ。長いですよ。でこれはさ、はい、はっきり言えば筆が離せないわけだよ、この人は、はい、ピッと書かないでグッと書かないと、うん、まあ気分が晴れないわけだ、ということはここを長く書く人っていうのは結構ね、惚れ込みやすいとかさ、うん、一つのことに集中したら脇目も振らずやっちゃうとかさ、うん、まあそういうとこあるわけだ、はい、だからそれと一緒になってその横線が長い、いわゆる専門性が高いとか、はい、多分そういう世界でもしやられてるとすると結構うるさいものを持ってる可能性はあるね。こだわりがあるかもしれないね。あ、こだわりが、うん、この配置が変わってるから、それがどういうこだわり出るかわからないけども、はい、その辺はちょっとあるかもしれないね。一言二言言いたいことは、この人は。なるほど、言わせりゃ何でも喋るぞみたいなところがあるかもしれないね。おー、ちょっとすごいですね。結構個性は強いかもしれない。本当ですね、はい、あー、なるほど。だって普通書かないだろ、こうやって見学会って私もね、いろんなゲストさん来ていただきましたけど、うん、本当に初めての配置でございまして、驚きを、ね、いや僕も見た時にえっと思ったけど、はい、だからこの特性、ちょっと人と違うところがどう生かせるかによって、はい、この人の生き方は多分変わってくるだろうなって思うんだよね。あ、うん、だこれ生かしてるとすごくユニークな人生を生きてる可能性がある。そうですよね、うん。ちなみに字の大きさ的には菊池さんいかがですか？これ結構空間空けてるので、はい、だいぶ本人遠慮して書いたんじゃないかと思うんだよ、これ。あ、もう本当はもっと大きく書きたい必要ないかなと思うんだけど、配置とかさ、さっきの一途にやりたいとかさ、はい、最後までやりたいとかって思うとさ、うん、結構行動的なはずなんだよ、この字だとね、はい、でも結構遠慮して小さく書いてるのかなと思うんだけどこの辺はダメだね、当人見ないと分かんないねそうですね、聞かないと分かんないね。実際どうだったんでしょうっていう話もね、うん、これ本気で書いた字っていう感じだよなんか緊張しなかったみたいなさそうですよね、ちょっとねこうチンガフなとこなんですよ、うん、あ、見てると。へえ、だから、うん、本当かなみたいなさ、ちょっと感じんの、そんなところまで感じられるというところがね。同じベクトルを向いてるものの中に一個だけこう違うのあるわけですよ、はい、結構字小さいなってのがあって、こんだけ枠がでかいのにさ、はい、うん、本当かなと思ってね、ちょっとね。だから人の前で笑うの平気な人がさ、初めて会った時にさ、はい、緊張してはははって笑うぐらいでやってると、はい、それおかしいだろうって思うじゃないそういう感じなるほど、
ちょっとそこは、本当の自分は出してることか分かんないね。ちょっとこれはね、次回あのお越しいただいた際に聞いてみたいところでもありますね。楽しみです。はい、ありがとうございます。いや今回本当にまあ、あの木口さんおっしゃってたように、個性的という個性的な方なんじゃないかなっていうところもあるんですが、まあ、あの個性的でさらに、まあ、あの何ですかね、専門性、自分のこだわり、それはね、追求してるね、この人は。すごいのかなっていうふうに感じておりますので、もう本当にもしかしたらその道のスペシャリストな方がいらっしゃってね、まあ、くださるかもしれませんね。他の字を見るとね、もしと分かんだけどね。そうです ね、 まあこれはしょうがないね。はい、それも含めて、はい、皆様にもね、楽しみにしていただきたいと思っております。はい、以上、字は体を表すのコーナーでした。皆さん、なんともうエンディングのお時間になってまいりました。言霊アラカルト、いかがだったでしょうか。この番組は毎月第2、第4土曜日お昼14時30分からお送りしておりますので、ぜひ次回放送も同じ時間お耳にかかりたいと思います。はい、菊池さん、今回はいかがでしたか。字を見ていてやっぱ思ったんだけど、はい、誰でもそうなんだけどさ、はい、例えばチョコレートの山があってさ、1個しか持ってないとさ、はい、ああたくさんあっていいな、私1個だもんって思うじゃない。思います。でもチョコレート持ってなかったらさ、持ってないってことが分かんないよね。はい、これと同じことがみんな個性の中にあるんですよ。ちょっとでもあると、ああいいなと思うわけですよ。はい、ってことはそれ伸ばしたらあなたもなれんじゃないのってことだよね。ああだってないものはないって分からないじゃない。そうですね、1個でもあるから、ああたくさんあっていいな、私1個しかないもんだって、あなた持ってるんでしょ、これもっと増やしていったらどうなのってことが自分の生き方に使う方法なんだよね。そうですよね。はい、いや本当にね、ね、先ほどのねお話じゃないんですけれども、中にあるのか、ね、実際に持ってるのか、羨ましいのか、ね、そうだから ね、 持ってるからこそ羨ましいなと思うんで、ないものは羨ましいと思わないですよ。そうなんですよ。その通りなんですよ。って思いました。だったらそれを自分の中でもあるんだなと思って、生かすことを考えた方が、その人の特性を生かした人生になるよね。そうですよね。やっぱそういうのをね、もっともっとみんなさ、はい、思ってもいいと思ってんだけどさ、いやできませんとか言うけど、やってないでしょって。まずやってみたら。っていうのはやっぱあるよね。まあ、菊池さん的にはそういうところも自分でブレーキかけてるんだもん。いや どうしやってもみたいな。いややってないのになんでわかんのって。やってこないよ、面白いじゃん。ちょっと私は同感はしにくいところなんですけれども、はい、ちょっと、ね、石橋を渡りたい時もね、あの石橋を割って叩きながらね渡りたいなって時もね、まあ、そういうやり方もありますから。ですよ、はい、はい、いい悪いじゃありませんから。そうですね、はい、うん、本当にね、今回もいろいろなお話ありがとうございました。こちらこそありがとうございました。それでは言霊アラカルト、またお耳にかかりましょう。皆様のお相手は菊池勝人と佐々木千秋でした。ではまた次回お耳にかかりましょう。